ただいま。よし。お迎えしてしまった、お迎えしてしまった、お迎えしてしまった、カエルちゃん、お家帰ってきたよ。いやー、かわいい。これは絶対妻にバレちゃダメだ。妻が帰ってくる前に、もさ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 。よいしょ。おちゃん。よいしょ。はい。いってらっしゃい。よいしょ。はい、て。なんか口開けてる。かわいい。親瓶先輩とも仲良くしてね。あと、キノコには内緒ね。君が来たことは。お前らも言うなよ。